棒針編み。憧れちゃうな。2本の棒で編むのが編み物って感じ。でもこういう何本も棒を使って編んでる写真を見ると難しそう。ちょうど1年前くらいにかぎ針編みに初めて挑戦してみた。やっぱり最初は慣れぬ用語にくじけそうになったのだけれど、なんとか YouTube の力を借りて小さな簡単なものからできたを積み重ねてかぎ針編みも楽しめるようになった。さあ次はいよいよ棒針編みに挑戦したいのだけれど、何から始めればいいかな。とりあえず日本で買って持ってきた棒針編みの本を眺めてみよう。こんなセーター編めたら素敵だな。でもすっごく難しそうだ。いきなりセーターの編み方の説明を読んじゃダメだね。実は去年かぎ針と一緒に買ったこの棒針、アメリカの手芸屋さんで買ったのだけれど日本製のもの。クローバーさんの輪針 4.5 ミリの91センチ。長さも太さもいろいろあってどの棒針を買えばいいかわからず、去年見た棒針初心者さん向けの YouTube の動画でこれをおすすめされていたのを見て買ったんだったね。1年寝かせていよいよ出番の輪針だ。かぎ針の時もお世話になったミッケル手芸教室チャンネルさんで、まずは基礎の編み方の練習だ。まずは作り目を作ってみよう。こうして輪っかにしてシューッとしてこんな感じで棒にセットだね。こうやって作り目を作っていくのか。こうやって指で作る作り目、それ以外にもかぎ針で作る作り目もあったり、いろいろな作り方があるみたいだ。何が違うんだろう。作るものによって作り目の作り方が変わるのかな。初心者としてはややこしいから一つにしてほしいところだな。よし、作り目ができた。これで編んでみよう。かぎ針編みはいろんな編み方があるけれど、基本的に棒針編みは裏編みと表編みが基本なんだね。裏編み中、こう戻ろう。裏編み表編みと交互にしたつもりなんだけどごちゃごちゃだ。間違えてる気がする。もう一回ほどいてやり直そう。また作り目から復習になるね。今表編み中、ちょっと慣れたかな。
苦手な裏編み。同じ編み方でも糸の持ち方や糸のかけ方などいろいろやり方があるみたいで、アメリカ式、フランス式などがあるそう。ちなみにこれはフランス式かな？少しさっきより整った気がする。これでコースターくらいの大きさに編んでみようかな。糸の色の変え方も知りたいから、そろそろ違う色の糸に変えてみよう。今まで編んでた毛糸と一緒に持って、何事もなかったかのように白の毛糸の方を今まで通り編めばいいんだね。かぎ針より糸の変え方はシンプルかな。一段白い毛糸で編めた。もう一段くらい白で編もう。二段白で編めた。ほうほう、裏はこうなるんだね。それじゃあピンク色に戻してみよう。戻すのも意外とすんなりシンプルなやり方だ。わあ、色を変えただけだけどとってもかわいい。続きはもう昨晩少し編み進めてコースターの大きさになった。終わりにしたいから伏せ止めをしよう。2回表目を編んで1個目を2個目にかぶせる。おー、できた。これで進めていこう。最後の1個伏せ止めをして、おー、終えられた。感動だ。糸を引き抜いて糸処理して OK。 初めて編めた。嬉しいな。引き続き練習していこう。実は棒針で一番試してみたかった編み込みに挑戦してみたい。以前編み物で絵を描いてみたくて、かぎ針編みで編み込みに挑戦したことがある。結構苦戦しつつ、なんとかデザインしたように編めたのだけれど、少し描きにくいような感じがした。とっても頭を使うし、糸を変えるタイミングを間違えるとデザインとずれやすかった。そんな時、棒針編みだとやりやすいよと視聴者さんに教えてもらった。そんなわけで念願の棒針編みの編み込みに挑戦だ。
この余り糸で編めちゃいそうだな。あとは白の2色で編もう。まずはデザインを考えてみよう。編み込みの練習だから簡単なデザインがいいよね。よし、こんな感じかな。これを編んでみよう。まずは2段青で編んで、3段目から編み込みが始まるから、段の端からもう白を挟むんですって。青の時は青の糸で編んで、白の模様の箇所に来たら白の糸の方を編むと。なるほど。白と青がくるくる絡まないように上下の位置を決めて編むと、編む前に予習して意味が全然わかんなかったんだけど、編んでみてそういうことかとちょっとわかった気がする。しまった。表側に編み込む白の糸が出ちゃってる。これは裏側にいなくちゃいけないよ。なるほど。編むのに夢中でそっちに気がいってなかった。もう一度一からやり直しだ。完成。へたっぴだけど模様が出た。裏はこんな感じだ。挟み込めば裏ももっと綺麗になるのかな。要練習だね。次はガーター編みを編んでみよう。棒針編みは1段編んだら編み地を裏返してまた次の段と進んでいくのが基本で、裏編みひっくり返して表編みと進んでいくんだけれど、このガーター編みは表も裏もずっと表編みで編んでいくという、何も考えなくても編めそうな編み方だ。白と黄土色のしましまにしてみようかな。ずっと表編みだから気楽だ。
少しずつ棒針編みに慣れてきたかな。セーターを棒針で作ってみたいけど、さすがにまだ初心者だし、大物だし、失敗した時やわからなくなった時のダメージが大きそうだ。でもウェアの作り方を知りたいな。そうだ、お人形さんのセーターは小さいサイズだしどうかな。マイカップオブティーチャンネルさんで手のひらサイズのミニセーターの作り方が紹介されていたので、それを見て編んでみようかな。お裁縫は本を読みながらなんとか進めることができるんだけれど、編み物の場合は初めてやることはやはり動画で学べるととてもわかりやすい。特にセーターはとても難しそうだから助かるな。初めてこのマジックループを使うぞ。そういえばどうやって使うんだ？ふむふむ、本や動画でお勉強だ。目を半分に分けて、こうやってワイヤーを引き出して、半分の目は棒に刺しといて、毛糸がついている方のもう半分の目はワイヤー状に待機なんだね。それで針にかかっている方を編んでいく。慣れないから編みづらいよ。なんか間違えてる気がする。なんかここに糸がビヨンってなってるし。やり直しだ。輪針をちゃんと攻略しないとウェアは編めないからね。頑張るぞ。初めてのゴム編み。何回もやっていくうちに少しずつマジックループも慣れてきた。巻きつけ忘れてた。多分ここか。怪しいけどしょうがないから進めてこう。
よーし、今日も編もう。だいぶ体が凝ってるから、こまめにほぐしながら編まなくっちゃ。ヨークの部分ができてきた。もうセーターっぽくてかわいい。本物のセーターだったらすごく大変だけど、すごい達成感はありそうだよね。マシ目のやり方も覚えた。前の目を引っ掛けて表編み、もう一回マシ目、一回ストレッチタイム。よく大きすぎる？袖までまだ目数が足りないからまだ編むんだけど。いや、間違えた。数え間違えてる。編みすぎた。ほどくのもったいないな。これは。ケープにしちゃおう。お人形さんのケープだ。ここでエッセ止めしたらケープになりそうだ。またセーターはリベンジしたいな。うん、ケープもかわいいね。